なペンですね。ペン、はい、1485時間です。あちょっとサンタバカだよこれ。1485時間プレイしました。あ、じゃあ復帰組で一回初期に、発売当初やってたんですけど、はいはいはい、ちょっとなんか日本にいなかった時期とかありまして、はいはい、それでちょっと やってなくて最近復帰してこの時間になりました、ね、なるほど、はい、ちなみに種族とかは。種族はオーガの女です。お、はい、で職人が調理職人。調理職人、うんうん、はい、これ今コメントでもね、ブログ旅があるから忙しくてそんなできないよねっていうね。はい、いやでも最後の方は空港でドバイとかでやってましたよ。素晴らしい。あ、なるほどね、はい、あ、そっかそっか、できるんですね。できるできる。そうなんですよ。ドバイからやドラクエ10をやった人ってなかなかいないんですよね。そうですね、ドバイからこんにちはってやってワールドワイドのね、はい、はい、ましたね。ちなみに楽しんで、特にこれ楽しんでやってますみたいなことってありますか。やっぱり、まあ、ストーリーも一応今全部終わらせて、うん、あと日頃の討伐とか福引券とかは日課でやってるんですけど、ハウジングとドレスアップがやっぱ大好きですね、うん、女子なので。もこれにも結構1個ドレスアップ作るのに5時間ぐらいはかかっちゃって、もう疲れるのでやめたいんですけど、うん、そこら辺のゴールドも多分梅田とリュウザに言えばもらえるから大丈夫。そうそうそう、本当ですか。 お金くれるんですか。こんなダイレクトに見つけてくれるんですか。みんな甘すぎるよちょっとね。まあでもそれだけで、ね、皆さんファンが俺もあげるって。そうね、中の装備より結局ドレスアップに使う外の見た目の装備の方が高くなるっていう時もあるんですよ。ありますね、はい、もね、色変えるのとかもね、うん、あったりとかしますね、はい、でさっきおっしゃってた好きな村人、はいはい、グレンにいる討伐隊のゴラルなんですけど、はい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 、討伐隊の、はいはいはい、そうなんですよ。入り口のとこに立っている兵士なんですけど、なんかもうあの人に、まあ、討伐してったらメギストリスで勝って、はい、ほんで、まあ、フォレスドンとかやるじゃないですか。でメギストリスで勝ったけど、メギストリスでは私は報告に行かないんですよ。ゴラルに会うためにグレンに行くんですよ。なるほど。だからもうお金のために討伐してるのか、ゴラルに会いたいから討伐してるのか、もうちょっと分かんなくなっちゃって。ほんと写真をバンバン密かにね、ゴラルと絡んでる写真を撮ったりして。え、ゴラルも どこら辺がいいんですか。ゴラルはまあオーガの男で、兵士多分下っ端だと思うんですよね、あんなところで。そうですね、一番の下っ端だと思いますね。そうなんですよ、ね、ただ討伐の報告した時にいつもはまっすぐ見てるのに、ちょっとだけくっ下を向いてくれるんですよ、うんうんうん、その時にいい具合のポジションに行けば、ちょっとキスしてるような感じで映るんですよね。そういうプレイね。そういう写真をめっちゃ撮ってます。あ、そうなんですね。あれ見てる。あ、いやいや、そういう楽しみ方もね、共感あるでしょこれ。竹若さん大丈夫ですかこれ、ね、大丈夫ですか。怒らないでください。すごいゴラルが好きというね。そうですね、うん、はい、ちなみにもうちょこっと有名なキャラとかだったら、どのキャラが思い入れあるとか、このエピソード好きとかありますか。そうです、やっぱシュリナは早く舞台に立ってほしいですね。シュリナね、はい、確かに。あれいつ立つ予定あるんですか。いやどうなんだろう。要はもうほぼ3年ぐらいずっと夢見て。そうですよね、やっぱり夢って叶わないからいいんじゃないですか。いやいやいや、あんなに仕草見せつけてるのに叶えないんですか。結構下積みも長い方に、ね、いい年ですよね、シリナ、ね、シリナさんね。すごいなんかこの昔からちゃんとドラクエのキャラをちゃんと見てる感じがね、わかりますよね。さあ、そして好きな職業とか。はい、はい、職業は、魔法と舞踏家と、うん、今僧侶頑張ってやってるとこです。まだもうレンジャーとかもその盗賊とかもうほとんど無理ですね、うん、パラディンとか、うん、弱々すぎて。好きな職がやっぱある。そうですね、はい、チームでなんかコインボスとか行ったりはします。します。それはその時は何で呼ばれることが多いんですか。それはもうこれできてっていうより、これしかできないでしょっていうところなんですけど。厳しい厳しいよチーム。まあまあ魔法か、うんうん、まあ舞踏家か僧侶ですね。僧侶もヘマるからまたこれが怒られるんですよ。怒られるね、怒られがちですね、ちなみにその吉本チームの中だと、はい、まあ、竹岡さん厳しいとおっしゃってましたけど、はい、他もみんな厳しいんですか。厳しいは厳しいんですけど、もう厳しいというかもうおかしい人がいっぱいいて。もうおかしいんだよ。そうなんです、次長課長の井上さんはやっぱ
ごいゲーマーなんですけど、ストイックですよね、井上さんね。はい、あの踊り子が出たその日のお昼にはレベル85になってたんですよ。井上さんがびっくりしました。井上さんいつもそういう感じですよね。すごいですよね。で、書き置きでもうやることねって、いやそれはすごい、さすが井の様っていう感じですよね。でもケンコバさんとかも結構ストイックに全部やってるイメージが。そうなんです、ケンコバさんも未だにね、なんかちっちゃい樽をガサゴサやってサンゴールドとかね探して、そこまでやってるんですか。すっごい真面目で、あとケンコバさんのパラディンがすごい素敵なんですけど、ボス戦に行くとき、まあ、ボスがいたらみんなわーって走って当たりに行くじゃないですか。ケンコバさんすっごい鎧をつけて一人パラディンからゆっくりのし乗せて歩いてボスを回収する、その後ろ姿を見送るのがものすごいねゾクゾクするんですよね。でもなんだかんだ楽しそうにね、はい、厳しいとはいえ、まあ、楽しいですね、はい。そしてあのドラクエデアの中で結構ねアニメのキャラのコスプレしたりとかっていう、ね、キャラもいますけど、なんとさきさんもちょっとコスプレをされた。そうなんですよ、はい、ちょっと写真があるんですけど、うん、見てください。これはですね、これあれだよね、みんな大好きなキャラだよ、みんな大好き、グレーンにいる素材屋のシトリですね、うん、でシトリは、うん、あのお店の中に入れるじゃないですか、うん、裏口から、うん、で私もシトリのコスプレを勝手にして、うん、シトリのお姉ちゃんという設定を設けて、うん、お店を手伝ったんですよ、この時呼び込みを。そしたら結構人が集まってきて、あの素材を売ってくれたりしたんですね。本当だ、ちょっと微妙に変えてる。そうなんです、この帽子が角が出るっていうのが無理で、うん、ちょっとホーリー帽を色付けでやったんですけど。あ、色付けでわざわざそうなんですよ。これどっちがどっちだか、あ、シトリが左、左で私が右なんですけど、このためにもあの顔面整形もしましたしできるよね、はい、あえてシトリを選んだ。シトリ、はい、いいなと思って、ピチピチギャルっぽいので、うんうん、ケンコバさんが一時期すごいシトリにハマって。そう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 、あ、好きやったんですかね。なんか書き置きメモで、なんかアストルテアで一番色気のあるのはシトリみたいな感じ、はい、ね、書いておりましたよね、はい、あ、コメントでもシトリ俺も好きっていうね。一人結構若いイメージが、うん、宿屋にいる誰でしたっけ、なんか白髪のこうやって立ってるお姉さん、あれは結構悪いよね、はいはいはい、宿屋であんなね露出した格好で立ってるとちょっと、ね、そういう悪さね、すごい悪いお姉ちゃんが立ってるなと思う。コメントミオナか、ミオナ、ミオナ、よくわくすぐ出てくるコメントです、すごいよね悪い人ね、はい、ということでね、はい、長崎さん、いろんなの伺いました。はい、ありがとうございます。なんか洋介が聞きたいことかありますか。いや、だから、うん、結構ほらストイックにやってる面々なんで、はい、あのどれぐらいその進んでるんですか、ゲーム自体の進行って、うんうん、今、ストーリーとかですか。ストーリーとか、うん、ストーリーは、そうですね、ストーリーも完全に、え、はい、クエストとかは、クエストはある程度終わってる。あ、あのちっちゃい、そうそう、いわゆる外伝とかも含めて、あ、外伝私まだ全然残ってますね。でも、今まで一番好きだったなんかクエストとかなんか物語とか。好きやったなんかあの新大陸で、あのなんか謎解きみたいな、ちょっとだけコナンみたいな回があった時、なんかどんどん謎解きする、王家じゃないや、すごいな、なんでしたあれ、謎解き、あー、ミステリークエスト、そう、はいはいはい、ミステリークエストね、はいはいはい、攻撃感、攻撃感ね、あれ、そうそうです、あれがすごい、なんかドラ、あのいつものドラクエとまたちょっと違った世界で、まあ、新大陸じゃないね、あ、違いました、まあ一応、まあ、島、うんうんうん、あ、そうそう、それはね、うんうんうん、すごい解いてました、ね、あ、なるほどね、確か独特なコンテンツでね、人気のね、あとあんまり具体的な名前言っちゃいけないかもしれないですけど、8人で戦う系のやつってやってます。あ、やってます、やってます。なんかさっきあのこれはやったのみたいなコメントがあったんだけど、そう、コメントで質問がね結構あります。あのダークドラムね、はい、言っちゃってる、ちょっとちょっと、ダメ、倒した、倒しました、倒した、おー、すごい、倒しましたけど死ぬほど怒られましたよ。え、あの、それも僧侶で行ったんですけど、もうあれ2で
22でペア組んでやるじゃないですか、なんか時計回りとかで、僧侶で天使やりすぎって怒られました、ね、厳しい天使やってるとどうしてもね時間がかかるから、ね、そうなんで自分のペアのやつをまず回復しないといけないし、しかも私はベホエミをずっと一生懸命やってたのにもうベホなら連打だろって怒られたんですよ。へー厳しい。それはチームでメンバーで行ったのか。チームで、はい、すごいね、チームメンバーでやって本当に泣きながらやってましたよ。いやいやって言いながら、いやいや楽しいゲームだから。楽しいゲーム、楽しいゲーム、朝の5時までかかりましたよ、ありがとうございます、はい、さあということで、ここでもう一回、ディギュデンティ、関係者の短冊をいくつか、はい